最終電車に揺られて瞳が濡れてしまうよ。二人がいた世界が遠く遠くまで夜風が運んでゆくよ。この部屋にまだ残っている君の言葉が聞こえる。例えば今君を支える何かが僕の言葉であったらな。意味を探した君と今を探した僕じゃ僕が子供で君が大人だったんだ。最終電車に揺られてあの日の恋を束ねて願い事が叶ったならちゃんと転ぶけどごめんねを伝えに行くよ。最終電車に行かれて朝を待っても君はいなくて二人がいた世界が記憶の中にしかもうないんだね。最終電車